カラム。やかましいわって。でこの曲もさ、伴奏絶対ちっちゃいじゃん。ちょっと上げていいっすかっていうね。あんまでもさ、聞こえちゃうとまずいけどね。でーん、あ、普通じゃねこれ。いつもモノクロだった瞳の奥の景色捨てたら夢見つけた。何もない世界で作る絆は強い意志与えた。裏返した日常でまた走ってゆく先に君はいた。触れた心は輝いた。鮮やかな色になって羽ばたくよ。希望乗せて無限に広がる空の下集まった願い守り進めば、また誰も知らない明日へと引き寄せられるように覗いた瞬間、光の糸は君包んだ。細くちぎれそうな絡まった運命、君とまだ変われる。間違えても信じた道は新しい景色を照らすだろう。巡る時の中笑って様々な思いを持って始めよう。また一からたどり着いたかな奇跡。壊れないように手を伸ばし繋げば、ほら君はそばでいつまでも。また透明な私たちはどんな色にでも染まることができるから、夢叶えよう。だからもうちょっと抑えめで歌った方がブレないのかもね。なんかビブラートつけようとかしたりとか、ちょっと強めに歌おうとかするとメリハリつけようとしてね、結構音程ガッとずれるんだね。そんなずらしてる人もないのかね。走ってゆく先に君はいた。触れた心は輝いた。鮮やかな色になって羽ばたくよ。希望乗せて無限に広がる空の下集まった願い守り行けば、君と誓ったあの日の記憶今超えて過去から、まだ誰も知らない明日へと。結構最後ミスったね。てかちょっと怪しかったね、うん、いやーでもこれでもきついな。ちょっとね、割とうんな感じで歌ったんですけど、85.440、音程にブレがあり安定感が下がっています。テクニックにこだわりすぎなければより高得点になります。そういうことか、テクニックにこだわりすぎているのか。私はそうなのかな。平均 88.46 を全国順位21。いやなんかもっとナチュラルに歌った方がいいのかな。雑に歌った方が点数出るってこと。でもなんか違うのでもするけどね。なんか一語一句丁寧に歌う方が点数出るのかなって気もする。難しいね。では